雲地川は沖縄県那覇市の中心市街地を横断する川であり二級河川に指定されている。中両橋付近で浅戸川から分岐し、牧市と前島の境を整流する。三重橋付近で潮戸線を分岐し、南西方向へ向きを変え、十貫瀬橋付近でガーブ川と合流する。雲地橋で県道222号と交差して雲地に入り、 同り橋で県道42号と交差する。蛇行して泉崎橋付近から南へ向きを変え、泉崎と東町の境を流れる。朝日橋で国道330号と交差。新朝日橋で国道329号と交差し、明治橋付近で国場側に合流する。全域で海水の侵入があり、潮の満ち火によって水位の変動がある。 流路のほぼ全工程において、沖縄都市モノレール線が並行し、途中に、三重橋駅、県庁前駅、旭日橋駅がある。那覇市北西部はかつて浅い海が広がっており、現在の雲地川付近は海峡となっていたが、1451年に長江堤と呼ばれる堤防が作られてから陸化が進み、わずかに残された水路が雲地川となった。 第二次世界大戦後の経済発展と那覇市の人口増加に伴い水質の悪化が進んだ。1983年4月に雲地川に清流と緑を取り戻す会が結成され、1986年から毎年10月頃に雲地川フェスティバルが開催されるようになった。流域における下水道の普及などによって水質は改善されつつあり、雲地付近の川沿いに 浸水遊歩道の整備も行われている。那覇市企画部文化振興課編、那覇市通史編第一巻全近代史 P24、那覇市役所、1985年、崎山雅美、雲寺川フェスティバルについて、沖縄県環境保健部編、地域住民と、川づくりシンポジウム報告書、P38、沖縄県公害対策課、1987年、 沖縄県環境保健部編発行平成5年度水質測定結果 P341994 年沖縄県文化環境部環境保全化編発行平成19年度水質測定結果 P422008 年ありがとうございます